皆さんこんにちは。青空ガレージチャンネルです。さて今回はバッテリー対策前編、密閉式メンテナンスフリー MF バッテリーに交換しながら、ついでに自作の充電用ケーブルを追加しようと思います。VMAX に限らず全てのライダーにとってバッテリー対策は共通のお悩み。よかったら最後まで見ていってくださいね。シートを外していきましょう。両側のレバーを押し下げて吸油口を開けます。こことここです。バックレストを持ち上げながらへの字のレールに沿って前に押し込みます。するとメンテナンス用ポジションになります。シートを固定している4箇所のボルトを外します。通常プラスの 10mm 頭のボルトになっていると思います。私は指で回せる化粧ネジに交換しています。もしもの時、旅先でも工具なしでシートが外せます。ホームセンターでも売ってます。シートを後ろに引き上げるように持ち上げます。イグニッションコイルを収めたステンを外します。通常は 10mm 頭のボルトになっていると思いますが、ここも内輪ボルトというネジに交換しています。日常メンテでも工具なしでバッテリーまでたどり着くことができます。やっとバッテリーとご対面です。危険なので真っ先にマイナス端子を外します。落ちた。気を取り直してプラス端子も外します。もうマイナスが外れているのでどこを触っても大丈夫です。取り付けるときは逆にプラスからです。今度は無事取れました。ちなみになぜマイナスを先に外すかというと、こうなるからです。今回はノーマル指定ではないバッテリーを取り付けます。T14B4 台湾 GS 製なので頭に G がつきます。XJR1300 やドラッグスター等で使用されているバッテリーです。ノーマルバッテリーの場合、カプラー類も全部外さないと出し入れできません。また開放式のガス抜きホースが右側についているのでお忘れなく。バッテリーを引きずり出します。自分でも忘れていましたが、外したら同タイプの YT14BBS が出てきました。さっき落としたバッテリー端子のネジを回収してと、新品の登場です。ここで端子のネジを仮止めします。こうしておかないとまた中で落としてやり直しです。向かって左がプラス、右がマイナス。絶対に間違わないように確認します。
横幅が5センチ小さいので、空いたスペースにいろんなものが収容できます。奥さんに内緒のへそくりの隠し場所に最適です。ここがバレたら逆に怖いかも。そして今回はシートを外さなくても充電ができるケーブルを自作しました。用意した材料はこちら。充電するときだけこのようにカプラーを接続します。ハーネスのプラスマイナスと充電くんのプラスマイナス点をそれぞれ棒締めします。端子が増えて厚みが増したので少し長めのボルトに交換します。取り付け完了。車体左側に取り回しタイラップで固定します。それではテストしてみましょう。充電するときだけこのアダプターを接続します。先端の端子が車体に接触しないよう気をつけて、ワニ口クリップ同士も接触しないよう長さをずらしています。トリクル充電器とつなぎます。急速充電器負荷破裂します。充電中が点灯し無事成功。VMAX の場合、車体に乗せたままの充電は至難の技。これでいつでも車外から充電ができます。おしまい。最後までご視聴ありがとうございました。もしよかったらチャンネル登録、コメント、評価お願いします。